よろしくお願いします。食事についてということですよね。普段は僕は一般診療でよく患者さんからいろんな質問を受けるので、まあ、分かる範囲でお答えしたいと思いますのでよろしくお願いします。僧帽弁閉鎖不全というのは、まあ、小型犬による心臓の病気で、はい、弁膜症、いわゆる弁膜症というやつですね。心臓の弁の筋が悪くなって、まあ、血液の循環が悪くなって心臓の負担が増えてくるので、まあ、知らないで放置しておくとどんどん心臓が肥大して、まあ、最終的には肺水腫となってしまうような怖い病気なんです。で、まあ、はい、まずですね、僧帽弁閉鎖不全になってしまったら、はい、なってしまったというか、聴診をして心臓の雑音が聞こえたら僧帽弁閉鎖不全の可能性があるので、まず超音波の検査を受けてください。で、超音波検査で治療が必要かどうかというのが分かりますので、治療が必要な段階になったらお薬を始めます。で、薬でその進行をある程度遅らせるんですけども、まあ、薬を出して飲ませるのは我々の仕事なんですが、お家では、はい、病気にならないようにといいますか、まず体重の管理ですね。あまり太らせないようにすること、はい、それから、まあ、症状が出てからではやはり病気が進んでしまっていることが多いので、症状が出る前に見つけて早くに治療を始めるというのがやっぱり長生きさせるポイントなので、まめにですね、はい、まあ、よく観察をするということと、やっぱり動物病院で聴診だけするだけで僧帽弁閉鎖不全があるかどうかは分かります。で、それが見つかってから検査ということになりますけども、まずそれを 早く見つけるということ、それから太らせないこと、それから、少しでもこう変わったことがあったら、まあ、それを見逃さないことですかね。初期の僧帽弁閉鎖不全って疲れやすいとか、いつも歩いてる距離が歩けなくなってくるとか、なんか年取ってきて最近元気ないねっていうようなことが年のせいにされてしまっていて、実は病気だったってことが見逃されるといけないの で今質問で太るのがダメなんですかということなんですけども、あまり太ってますとやはり同じ大きさの心臓で、例えば5キロの体に血を送るのと8キロの体に血を送るのでは心臓の負担が違いますよね。で、血圧も上がってくるので、はい、体重が、例えば筋肉質でよく運動していて骨骨密度があって体重が増えてるっていうのはいいんですけども、筋肉が落ちて骨が痩せて体重が減ってなくちゃいけない年齢なのに脂肪が多くて太ってるっていう子は、まあ、高 血圧が高かったりですね、やっぱ心臓に負担がかかっていることが多いです。なので病気になるまではやはり減量というか適正体重を維持することが大事だと思いますね。で、最近は それでよく心臓の病気になったら痩せさせましょうとかそういうふうに言うことが多いんですが、最近はですね、心臓病の診断がついてから無理にダイエットをするとかえって予後が良くないということが分かってまして、あまり そうですね、過度な肥満は良くないですけども、心臓病になってからはもう無理に痩せさせない方がいいというふうに最近は言われています。標準ってこの犬種はこの体重というのはあまり当てにしなくていいと思いますね。むしろその子にとって適正体重がどのくらいかっていうのをキープしてあげればいいかと思います。例えば同じマルチーズでもね、5キロの子と3キロの子がいますが、ここが小さくて3キロでちょうどいい子もいますし、まあ、5キロでもちょうどいい子もいます。で、むしろ2歳ぐらいの時に3キロだった子が、まあ、4歳、5歳、6歳ってなってきてだんだんに体重が増えてきたと、それはやはり適正な体重とは言えないので、なるべく2歳ぐらいの体重が維持できればいいなというふうに思いますね。人間も20歳からですね、5キロ以上体重が増えた人は成人病のリスクが高い、この間なんかの記事で見つけましたけども、そうですね、大学生ぐらいの頃の体重が
今も維持できてる人と、まあ、やっぱり増えちゃってる人っていうのは、うん、人間でもそうだと思いますが、成人病のリスクを考えると、まあ、犬でも同じようなことが言えるんじゃないでしょうかね。高齢犬で、まあ、一般的にその、まあ、例えば心臓病とか腎臓病がない健康な高齢犬という意味でお答えさせてください。はい、一般的にはカロリーが肩にならないようにですね、上げすぎるとやっぱり体重が増えてしまうということもあります。あと塩分が多いとやはり心臓に負担がかかるとか、糖分が多いと太りやすくなるとか、なのでまあ、喜んで食べてくれるものを少しずつで、まあ、カロリーを計算してといいますか、太らせないようにということと、主食に変わらないように、まあ、よくありがちなのが、まあ、可愛いからね、おやつをたくさんあげて、ご褒美をたくさんあげて、犬も、もらえると嬉しいし、飼い主さんも犬が喜んで食べてくれると嬉しいので、お互いにどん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 おやつが増えてしまって太っちゃうということが一番の問題かと思いますね。まあ、1回もらえば犬は喜ぶので、それ1回が一口だろうと10口だろうと、嬉しさはそんなに変わらないと思いますので、できるだけ細かいものを少量を回数多くやった方が、まあ、与え方としてはいいのかなというふうに思います。性格によると思いますね。すごく探求心が強くて、物珍しいもの、新しい匂いだとか、知らない人に会うのが好きな子はどんどん 毎日コースを変えてですね、飼い主さんと一緒にいろいろ新しいコースを開拓して開拓して興味を持たせてあげると散歩が楽しみになると思います。あとは怖がりで自分の家の近くしか行けない子っていうのもいますので、知らないところに行くと尻尾が下がっちゃって、もう知らない物音だとか車の音にびっくりしちゃうような子は、なるべく安心して歩けるようなところを飼い主さんとゆっくり歩くっていうのが、まあ、いいかもしれませんね。その子の性格によりますし、年齢にもよりますが、まあ、ある程度の年齢でものすごく運動するわけでなければ、まあ、ワンちゃんの性格で、あとは飼いさんが抱っこしてちょっと景色を見せてあげたりとか、そういうところから慣らして新しいコースに進んでもいいかもしれないです。散歩以外ですか？まあ、犬種とか年齢でいろいろあるんですけども、若くて体力のある子でしたら、やっぱりボール投げだとか、お部屋でこういろいろこういうものを持ってですね、引っ張りっこしたりだとか、いろんな運動があるかと思いますね。で、犬種にもよります。うちの子たちはどっちかというと体が重くて、バイクで引っ張って走るような犬種じゃないので、タオルとか、まあ、綱を持ってですね、引っ張りっこをしたりして、筋トレみたいな運動をしてあげるとすごく喜びます。で、逆にボーダーコリーだとか、まあ、ジャックラッセル、活発な犬種はやっぱりボール投げたりして、走ってカロリーを使わせたり、それから泳ぐのが好きな子はこれからラブラドールですとかね、そういう子たちは水泳なんかもすごくいいと思いますね。特に夏の暑い時期、炎天下で走ると熱中症になっちゃうので、水の中で体を冷やしながら遊ぶっていうのはすごくこれからの時期はいいかもしれないです。ただ全く水が嫌いな子には水泳というのはまあ、なんて言うんでしょうね、よし悪しだと思います。まあ、きちんとですね、カロリー計算や栄養を計算して飼い主さんが完璧な食事を作ってくれ、まあ、作ってくれるできるのであれば、それが一番いいと思いますね。飼い主さんが犬のためにカロリー計算をして栄養を計算して、その子にベストなものを作ってあげることができればそれがいいです。ただなかなかそういうのに時間が割けなかったり、そういう専門的な知識がない人にとっては、それを代わりにやってくれているのがメーカーの食事なので、まあ、いろんなフードメーカーがですね、プロがその栄養計算し、こういう犬種 の何ヶ月齢、あるいは成犬、老犬、そういう子向けにさまざまな
研究をしてですね、栄養をこう成分を調合して作ったフードがいわゆるドッグフードです。で、まあ、きちんとしたメーカーのフードであれば、たくさんの犬を試験的に給与して、まあ、体に悪影響がないとか、こういう効果があるとか、すごい長期的な研究をして、それで売り出されているものなので、まあ、そういったものをあげる方が、まあ、手軽といえば手軽です。ただ、まあ、手作りで完璧にそういうものができれば、それに越したものはないというふうに個人的には思ってますけども、一般的にはそういったフードを、まあ、その子に合ったフードをあげるというのが一番いいと思います。あと、はい、まあ、個人はまあ、やっぱり喜んで食べてくれないと、どんなに食事でもこの食事いいですよって言われて、みんなに勧められてあげてみたけど、その子自体が喜んで食べないというのは、やはり結局どんな食事でも食べてくれないと無駄になってしまうので、まあ、本人が喜んで食べてくれて、食べた後お腹を壊したり皮膚が痒くなったり、そういうことがなくて適正体重が維持できて健康が維持できるっていう食事が、まあ、一番なので、それが手作りでできるか、まあ、市販のフードでできるか、それはまあ、今言ったその犬が喜ぶかとか、健康が維持できる、害が出ないか、そこら辺でを基準に選んであげればどちらでもいいかと思いますね。基本的には今の食事が、まあ、食べてくれれば一番合ってると思いますね。そのおしっこのpHが酸性アルカリ性に極端に傾くと、酸性のおしっこの中には酸性の下石、アルカリ性のおしっこにはアルカリ成分の石が結局溶けきれなくて沈殿して石になってしまうので、できるおしっこは中性が望ましいです。で、おしっこが酸性になってしまうのであれば、アルカリ性に傾けるような食事ということで、今の食事が合ってるんだと思いますね。ただこれだけでなくちゃいけないということではなくて、例えばどうしてもそれを食べなければ尿をアルカリに傾けるような薬とか、そういったものもありますし、他の食事でpHを調節するようなものがあります。酸性の石が出る子にはちょっと尿をアルカリに傾けるような食事だとか、尿を酸性に傾ける食事ってあんまりないかもしれませんが、その酸化薬みたいな、そういったものがありますので、それはかかりつけの先生と相談して、まあ、その食事でないとダメだということはないんですが、今食べている食事は食べられれば一番合ってると思いますね。で、どうしても食べなければ、まあ、動物病院で相談をしてですね、いろいろ食事を試してみたり、あるいはその喜んで食べる食事にそういったものを成分を足して、尿のpHを測りながら、石が出ないかどうかを確認してやっていくといいかなというふうに思います。グレードアップっていうのがどういうあれなのか、高い食事に変えたのか、プレミアムフードに変えたのか、あれですけど、まあ、食事の種類をちょっと変えたということですよね。で、はい、食事に変えてしばらくはお腹が馴染んでないというか、普段と違うものを食べることによって一時的に緩くなることがあります。それだけでしたら少しゆっくりこう、まあ、半々ずつにするとか切り替えていけば解決できるかもしれないですが、どうしてもその食事をあげると緩くなっちゃうということであれば、まあ、グレードアップの仕方がその子に合ってなかったのかなというふうに思います。やっぱり喜んで食べてくれて、それで、まあ、お腹を壊さない、体重が維持できる、まあ、皮膚に異常が出ないっていうものをやっぱり見つけたらいいので、まあ、グレードアップの内容が、まあ、かえって栄養価が高すぎて太ってしまったりとか、そういったこともあるので、例えばドッグフードにささみを足してグレードアップっていうのが、まあ、ありかどうかっていう話なんですけども、ワンちゃんが喜ぶ反面、健康に対してはちょっと不安がありますね。そればっかりだとやはり良くないし、普通のフードを食べなくなってしまうこともありますので。まあ、
もともと体質で便秘症の猫はいるんですけども、まあ、食事の中でその繊維質の多いものですね、そういった食事が何種類かのメーカーで出てますので、動物病院でちょっと相談していただければと思います。あとは便秘が本当に深刻で食事だけでコントロールできない子もいるので、その場合には便を柔らかくするような薬があります。そういったものを、まあ、長期に飲んでも別に大きな害はないので、ちょっと便が出やすくなるくらい、3日以上普通に食べていて3日以上便が出ないとやはり、まあ、便秘っていう範疇に入ると思いますので、まあ、それを目安に、まあ、3日に1遍とかね、ちょっと薬を飲ませるなり、そういった対処をしながら管理してあげればいいかと思います。